ろしくお願いします。どうも、レゴラジです。先日お伝えしたレゴラジニュース4月号ですが、先ほど公式ストアで衝撃の新製品が公開されました。ということで、レゴラジニュースの号外特別版をお送りいたします。今回販売ページに追加された新製品は3つ、どれもファンにはたまらない大人のレゴになっております。発売日、価格、内容等詳しく見ていきたいと思います。それで配置ずつ見ていきましょう。おっと、その前にチャンネル登録お願いします。最高かよ。まずはこちらから、スターウォーズの名場面エピソード4からゴミ捨て場、製品番号75339、デススタートラッシュコンパクターです。発売日は4月26日で予約受付中になってます。価格は10,980円。802ピースでミニフィグは4体と思いきや6体入ってますね。ルーク、レイア、ハンソロ、チューイ、R2-3PO、 これはもうお腹いっぱいのセットですね。表から見るとこんな感じのようですが、後ろから見ると R2 と 3PO が頑張っています。ということでミニフィグが6体になってます。遊んで楽しむレゴとは違い、飾って楽しむ完全な大人レゴですね。完成サイズが幅22センチのようなので、大きすぎず飾るのにはもってこいのセットですね。こんな風に壁が迫ってくる場面も再現できるようです。これは買いですね。発売日は4月26日です。忘れないようにしましょう。出た。ということで、エピソード5からは惑星ダゴバです。製品番号75330、ジェダイのトレーニングです。価格は10,980円。ピース数は1000、ルーク、R2、ヨーダのミニフィグ付き、プレートにはあのセリフがプリントされています。やるかやらぬかだ、試しなどいらん。日本語じゃないけどね、実はこのセリフ、ラインスタンプでよく使ってます。わら。ファイターは沈んでいるので翼のみですね。ぜひ、ルークには頑張ってもらい、ファイターもここに飾りたいですよね。先ほどのゴミ捨て場よりピース数は多いのですが、価格はこちらの方が安いです。やはり、ミニフィグの数でだいぶ変わってきますね。ということで、これも買い？おっと、これは？ということで、完全な大人レゴの登場です。製品番号75329、デススタートレンチラン、665ピースで価格は8,280円。見ての通りセットです。これってもしかして、たくさん買って繋げたらすごいことになりそう。わら、ミニフィグは入っていないんですが、X ウィングとタイファイターが組み立てられます。よく見てみると、めっちゃ細かいです。665ピースですが、難易度は高そうですね。これも欲しいですね。これまでの2セットとはなんか違いますが、すごい魅力のある新製品だと思いました。そして最後はこちら、4月5日発売のレゴスターウォーズスカイウォーカーサーガです。皆さん、もう予約はしましたか？レゴラジは悩んだ末スイッチ版にしました。デラックスエディションです。ということで、ダウンロードコンテンツはこんな感じで全部予約済みとなりました。これであとは発売日を待つだけです。いや、その前にやることがある。エピソード1から7は何回も見てるからいいんですが、8と9は1回しか見てないんですよね。なので、発売までにもう1回くらい見ておきたい。あ、でもクローンウォーズもまだシーズン3、忙しいな。ということで、レゴラジニュース4月号特別版でした。本日もご視聴ありがとうございました。